はい、どうもしんです。本日もアークサバイバルアセンディットやっていきます。本日はですね、みんなで楽しもうアークポーカーゲーム徹底解説をお送りいたします。有料ダウンロードコンテンツボブズトールテールで実装されました後ろに見えているポーカーテーブル。こちらを設置いただくことによってみんなでポーカーゲームを楽しむことができます。ただし、ポーカーいろんな種類がありまして、日本で多く知られているのが、おそらくドローポーカーと呼ばれる5枚カードを引いて、カードをチェンジして役を作るというものになっているかと思うんですが、世界的に賭けポーカーとして広まっているのが、今回採用されておりますテキサスホールデムというものになっています。近年、日本でもトーナメントなど一部のところでは広まってきているものにはなるんですが、やはり一般的によくわからない方っていうのが多くいらっしゃって、なかなか楽しめてない方っていうのも多くいらっしゃるようですので、今回はルールを含めて徹底的に解説していこうかと思います。内容をご理解いただければトーナメント戦闘化もできますので、配信者さんの企画であったり、またストサバやその他公式サーバー運営されている方であったり、また仲間内で公式サーバーとかみんなで楽しむこともできますので、ぜひ最後までご覧いただきまして、みんなで楽しんでいただければと思います。普段ですね、アークについてトラップ動画、建築動画、冒険動画、ニュース速報的な情報発信であったり、チュートリアル、アークストーリーなどアークを楽しむコンテンツをご紹介しております。ちょっとでも面白かったよとか役に立ったよとかございましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。では本編どうぞ。ではですね、まずポーカーの役と実際採用されているテキサスホールデムのゲームの流れ、ルールなどを簡単にまとめましたので、こちらをご覧いただければと思います。ハイカード5枚のカードの中に何の役も成立していない状態です。俗に豚と呼ばれるもの。もしこの状態で強弱を競うときはカードの数字で強弱が決められます。数字の強い順はこの通りとなります。ワンペア、同じ数字が2枚あること。ワンペア同士で比べる場合にはペアとなるカードの数字が大きい方が強くなります。もし同じ数字のワンペア同士で競うことになった場合は残ったカードの数字で決めます。2ペア、同じ数字2枚の組み合わせが2組あること。ワンペア同様、同じ役で競う場合はより強い数字のペアを持っていたプレイヤーの勝利です。同じ数字の2ペア同士で競うことになった場合は残ったカードの数字で決めます。3カード、同じ数字3枚の組み合わせがあること。3カード同士ではより強い数字で揃えている方が強い。ストレート、柄に関係なく連続する数字のカードを5枚揃えること。なお、エースを挟んで K と2をまたぐことはできず、例えば 9K、エース、2、3といったシークエンスは認められません。ストレート同士の場合は原則としてより強い数字で揃えている方が強くなります。ただしエースのみ揃った状況によって強さが変化します。最も強いストレートはエース K9、J10。最も弱いストレートは5、4、3、2、エースです。フラッシュ、数字に関係なく5枚すべてが同じ柄であること。フラッシュ同士の場合はより強い数字が含まれている方が勝ちとなります。フルハウス、3カードと1ペアの組み合わせ。フルハウスで比べるときには3カードの数字の強さだけで決まります。4カード、同じ数字のカード4枚を揃えること。揃えた数字の強い方が勝ちとなります。ストレートフラッシュ、連続する5枚の数字のカードを同一の柄で揃えていること。先ほどのストレートとフラッシュを合わせた手役となります。これまで同様、数字の強いカードがある方が強い。ロイヤルストレートフラッシュ、連続する5枚の数字のカードを同一の柄で揃えるストレートフラッシュの中でも最強の役である 10J9K エースのストレートフラッシュがロイヤルストレートフラッシュと呼ばれます。アークのポーカーテーブルに採用されているポーカーの世界基準ルールであるテキサスホールデムについて解説していきます。端的に言うと、
テキサスホールデムではプレイヤーそれぞれに配られた2枚のカードとプレイヤー全員が共有する公開されたコミュニティカード5枚合計7枚で役を作りチップをベットするなどの駆け引きを行います。ゲームから降りるプレイヤーも出る中で最終的にプレイヤーが2人以上残っていた場合には手札を見せ合うショーダウンをし役の強弱によって集められたチップの獲得者を決めます。このゲームを繰り返すことで手持ちのチップがなくなったプレイヤーから脱落していきつつ試合を通じて最後の一人となることあるいは最も多くチップを獲得することを目指します。自分が揃えられる役と相手が揃えられる役のポテンシャルを予想してチップをかけるかどうかつまり勝負するかどうかを判断する心理戦が醍醐味の非常に魅力的なマインドゲームです。試合開始時の流れディーラーボタンの位置を決めます。ディーラーボタンとはアクションの順番を決めるための目印でありゲームごとに時計回りに移動していきます。ディーラーボタンの左隣の人がスモールブラインドそのまた左隣の人がビッグブラインドとなります。ブラインドとは強制的にチップをかける人ぐらいに捉えておけばいいでしょう。アークの場合スモールブラインドは10枚ビッグブラインドは20枚が強制ベットとなります。手札2枚配布されビッグブラインドの左隣の人からベット開始となります。ベットのアクションについてコール前の人と同じ額のチップをベットすることレーズ前の人のベット額にさらに上乗せしてベットすること自分の持っているチップをすべてベットするオールインというアクションをすることもできます。フォールド勝負せずにこのゲームから降りること以後このゲームには参加することはできません。チェックベットせずに自分の順番をパスすることこのラウンドで自分より前の人が誰もベットをしていない状態の時のみ行えます。プリフロップでは行えない残っている人が全てコールした段階で次のラウンドに移りベットされたチップはポットに集められます。ベットのタイミングプリフロップ手札2枚のみフロップコミュニティカード3枚が公開ターンコミュニティカード4枚目が公開リバーコミュニティカード5枚目が公開リバー終了時フォールドしていないプレイヤーは手札を公開しここで初めて手札で勝敗をつけます。最も強い役を揃えたプレイヤーがポットプレイヤー全員がベットしたチップを集めた山を獲得することができます。以上の一連の流れが1ゲームとなります。ゲームを繰り返し最後の1人となるかあるいは規定ゲーム数経過で1試合となります。いかがでしたでしょうか。こちらで基本的なゲームの流れであったりルールとかご理解いただければ幸いです。続いて、今回のポーカーテーブル、2つのゲームタイプが選べまして、そちらのご紹介をしていきます。ポーカーテーブル、座っていただくと、このようにトーナメントとシット&ゴーという2つのタイプがあります。説明は日本語で書かれている部分になりますので、詳しくはお読みいただければと思うんですが、簡単に言うとトーナメントはみんなで共通したチップが配られて、最後掛け金を総取りできるというものになります。シット&ゴーに関しては出入り自由のものになっておりまして、変換したアイテムをチップに変えて、またそのチップを変換したアイテムに変換してゲームを終わるという出入り自由なゲームとなっております。一つ一つ詳しくご紹介していきます。まずトーナメント選択いただくと、このように座席が振られています。最大6人でできまして、各インベントリーを開いていただいて、手持ちのアイテムも設置いただきます。これは掛け金みんなで相談して、サドルであったり、エレメントであったり、釣り合うものをご準備いただいたり、みんなで決めていただければと思います。これで設置いただいて、最後、このかけられたアイテムを容認というところを押すと、自分の分は OK になります。これを各席、2人からできますので、1人ではちょっとできないんですが、かけていただいてゲームをスタートするというものになっています。ゲームスタートすれば、等しく2000のチップが支払われまして、それを先ほどのルールでベットしたり、コールしたりして、チップを増やしていくということになります。
最終的にチップが残っている人たちで、一番チップの多い人がかけられたアイテムをすべて総取りできるというものになっています。続いて、シット&ゴー選択していただくと、このようにアイテムタイプを選べます。これも何でも砂でもいいですし、エレメントとかアイテムをかけれます。ただし、こちらのシット&ゴーに関しては、このような普通のアイテム、装備物とかはかけることができません。リソースなど個数があるものを変換するというものになっています。最低量、最大量っていうのは選べるんですが、あと変換率っていうのが、ここを増やしていただくとチップに変えれる量が変わります。ただし、チップからアイテムに戻るのも変わらないので、変換率を上げてチップを多く長く楽しむというのも一つですし、変換率を落としてちょっとでも買っていっぱいアイテムを手に入れるという手段、お好みに合わせれるようになっておりますので、ここは自由に決めていただければと思います。これは個人の部分になりますので、チップを何枚手に入れて、また取得したチップをアイテムに変換するだけのものになっておりますので、他の人とは同じでなくても大丈夫です。これで確認をしていただくと、変換率に合わせてそれぞれ選べるようになっておりますので、ここに関してチップ枚数をゲットするということになります。ゲームも終了した場合、同じ変換率で戻りますので、同じ枚数であれば同等のアイテム数になりますし、チップが減っていればもちろん減りますし、チップが増えていればさらにアイテムを取得できるというものになってます。ちょっとリソースを増やしたりとすることもできますし、気軽に藁とか繊維とか使ってゲームをみんなで楽しむということもできます。出入り自由ですので、ブリーディングの合間であったりとか、何かちょっとした時間の合間とかにですね、みんなで楽しんでいただければと思います。はい、ではいかがでしたでしょうか。今回はですね、ちょっと簡単にギュッとまとめさせていただいたんですが、こちらでポーカー楽しんでいただけるかと思いますので、ブリーディングの合間、何か作業の合間であったり、みんなで持ち寄ってトーナメントで企画を考えてみたり、仲良く楽しんでいただけるものになっておりますので、ぜひご活用いただければと思います。配信者の方でもちょっとした企画として参加型でみんなで楽しんでいただいたり、その他ストサバとかでサーバー内でゲーム大会を開いて楽しんでいただいたりといろいろできるようになっておりますし、それこそ初心者の方から熟練者までみんなで平等に楽しめるものになっております。割とですね、ポーカーの運というよりは、それぞれ読み合い、心理戦のゲームになっておりますので、全然初心者の方でもうまいこと勝って、チップを増やして勝てるゲームにもなっておりますので、ぜひお楽しみいただければと思います。どのタイミングでどれだけチップをかけるかとか読み合いになってきますので、その辺の心理ゲームを楽しんでいただければと思います。では本日は以上となります。アークについて困ったことがあれば、ここのチャンネルに来れば解決できるチャンネルを目指して頑張っておりますので、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。応援したいよっていう方はメンバー登録もよろしくお願いいたします。その他、Twitter や Discord などアークに関わる情報発信、コミュニティなども行っておりますので、詳しくは説明欄ご確認いただければと思います。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。